はいどうも皆さんおはようございます。こんにちは、こんばんは、リュウです。さあ本日はウルトラアスリートデッキをねご紹介していきたいなと思うんですけれども、皆さんはウルトラアスリートご存知でしょうか。こいつら結構ね面白い動きするんですよ。海外初のテーマなんですけれども、エクストラはほとんど使わなくて、もうメインデッキで勝負していきます。メインデッキのモンスターでビートダウンしていくっていうテーマですね。で、フィールドの方が2種類ありまして、この2種類がキーカードになっておりまして、第1グラウンドと第2グラウンドって呼んでるんですけども、この第1グラウンドを、発動すると、発動時の効果処理で、ウルトラアスリートを加えられる、まあ、演武天気ですねこれは。で、手札のフィールド魔法、まあ何でもいいんだけど、この辺を見せると1000ライフ払って、召喚権が1回増えると。ウルトラアスリートのだから2回召喚できるようになると、1ターンにね。で、ウルトラアスリートスタジアムが何するかっていう と、ウルトラアスリートが召喚に成功すると敵がウルトラアスリート持ってこれるよと。でさらにウルトラアスリートが召喚成功すると打点がこれがアップするよっていう効果があるんですね。でこの第1グラウンドと第2グラウンドを握って、でこの2枚を使って展開していくのが一番強いですね。はい。で、下級モンスター2種類しかいなくて、ファンタジスタとリベロスパイカーっていうこの2種類しかいないんですよ。で、ファンタジスタ と、このリベロスパイカーを召喚して、スタジアムでなんか好きなカード持ってきて、まあ、そいつを入れ替えて戦っていくっていうテーマですね。ウルトラストリートっていうのは上級モンスターも下級モンスターも基本的には共通効果を持っていて、まあ、ちょっとこいつ持ってないんだけど、ほぼ全てのモンスターがその違う自分以外 の、 ウルトラストリートを戻して手札から出すっていう効果があるんですよ。なのでこの辺の効果を使ってなんかその、まあ、超変身していく感じですね。でなんか連続攻撃をして仕掛けていくみたいな感じで、課金モンスター何してるかっていうと、ファンタジスタは相手ターンにも使える効果で、自分のフィールドのファンタジスタ以外のウルトラスリートを戻すと手札からウルトラスリート出せるよっていう、まあこれサクリファイスエスケープができます。で、リベロスパイカー、これ河合俊一さんですね。これあちらにこれ中村俊介とおります。で、この河合俊一さんは何するかっていうと、手札のレベル、5以上の、ウルトラスリートをデッキに戻すと、そいつじゃないウルトラスリートをデッキから出せるっていう、まあ好きなウルトラスリート出してくれるので、まあ、これで、例えば、まあ、プレイングマネージャー出したりとかっていう動きをしていく感じですね。で、まあ、上級モンスターが何をするか。上級モンスターは、マイティスラッカー、これ落合博光って呼んですけども、落合博光くんは、安定ギアです。ぶん殴るときで、パーフェクトエース、これは相手ターンだけなんですけども、魔法トラップモンスターの効果を手札を一枚捨てて無効にできるよ、破壊するよっていう効果、これ結構強いですね。相手ターンにはこいつを構います基本的には。で、コリバリバウンダー、これは桜木花道くん、桜木花道くんは、召喚するかまたは相手ラン中に特殊化すると自分の手札墓地からコリバリバウンダー以外の、ウルトラスリート出せる。だから相手ラン中になんか出したいモンスターとかを、まあ、出していく感じですね。で、ストロングブロッカーは、特殊召喚相手が成功するとそいつを守備表示にして効果無効にするっていう効果、これアイシェード21と呼んでいます。で、ドレッドロッドダンガー、これあとマイケル・ジョーダンですね。マイケル・ジョーダンは、守備表示モンスター貫通 と、ダメージ与えると相手のカードをなんか破壊できるよっていう効果があるの、まあ、自分のカードでもいいんだけどフィールドのカードを破壊するよっていう効果を持っています。で、プリングマネージャーだけはそのさっきの変身効果がないんですけども、特殊召喚または召喚にウルトラスリートが成功すると手札から出せるよっていう効果で、特殊召喚にこいつが成功すると、2個の効果からどっちか選んで発動できて、フィールドのカードを破壊するか、ウルトラスリート以外の表側のモンスターの効果を無効にできるよっていう効果があるんで、まあ、これで制圧していく感じですね。だから相手ターン中の妨害はまず基本的にはパーフェクトエースを出すと。パーフェクトエースで相手のカードを無効にして破壊するって効果と、あとストロングブロッカーで、守備表示にして効果を無効にするよっていう効果と、あとプリングマネージャーで、カード破壊するか無効にするかどっちか選んでいくよっていう効果ですね。はい。この辺の効果を相手ターン中に使って、で自分のターンではこの、マイケル・ジョーダンとか落合博満でぶん殴っていくっていうテーマになってます。で、魔法トラップカードのサーチが一応このペナルティっていうカードがありまして、これ一応相手のモンスターとウルトラスリートが戦闘する場合、相手のモンスターをなんかその除外するっていう効果も一応あるんですけども、これ墓地のカードを除外するとデッキからウルトラスリート魔法カード持ってこれるよっていう効果があるんで、これで、オロフクを使ってこれを墓地を送って、でこれ除外して、まあ、好きなウルトラスリートを、まあ、魔法カードを持ってこれるっていう、まあ、この動きが一番基本ですね。はい。で、下級モンスターのサーチできるように、まあ、増援とか、あとテラフォーミングとかも入ってるんですけども、まあ、合金とかね、このエクストラ使わないんで、一切。めっちゃ強いです。だからもう、この辺のドローソースを使えるから。はい。動き方はね、エクストラ使わないで、下級、上級モンスターでぶん殴っていくだけなんで、意外と簡単なんで、結構簡単に回せると思うんで、ぜひね、対戦動画をご覧いただきましょう。デュエル、スタンバイ。あー、理想ハンド。これは理想ハンド。このね、2種類のフィールド魔法を貼れるときが一番強くて、ウルトラアスリートペナルティを墓地送って、ペナルティ効果。ペナルティはゲームから除外すると、ウルトラアスリートマジックトラップカードを1枚手札に加えることができる。で、スタジアム持ってくるでしょ？これ第1グラウンドね。で、第1グラウンドを建設して、
で第一グラウンドが建設されるとウルトラアスリートを持ってこれる。で第一グラウンドの効果発動、第二グラウンドを相手に見せつけると、召喚権が一回増えます。はい、アスリートがめっちゃやる気出るっていうことですね。はい。で第二グラウンド効果、アスリートがなんか召喚するとなんか仲間を呼んでこれる、お友達を呼んでこれる。でお友達召喚して、で、河合俊一が召喚成功した場合に第2グラウンドの効果によってまたサーチが入ると。これがやっぱめっちゃ強いですね。第1グラウンド第2グラウンドからの下級2体召喚が一番強いです。でウルトラセットフラッグシップディール効果、ここはパーフェクトエースを構えときたいんでパーフェクトエース出しといて、で打点が上がる効果にチェーンしてファンタジスタ効果発動をする。ファンタジスタ効果パーフェクトエース戻して、これはアイシールド21かな。これ出しといいか、これ出しといいな、これ出して、分かったわ、これ出してだな。でプレイングマネージャー出しといて、これマネージャーです、プロマネージャーです。はい、プロマネージメント、マネージメント会社事務所で、アイシールド21を特殊召喚していく。で打点が上がる。でプレイングマネージャーの効果は発揮、これで特殊召喚に成功するとなんか相手のカードを破壊する、まあフィールドのカードを破壊するか効果も購入するっていうね、めっちゃ強い効果があるんですけども、まあ、これを相手さんに出すことによって制圧していくみたいな感じですね。で今現状、大谷翔平真ん中のアイシールド21と、まあ、右側の大谷翔平がいるんですけども、こいつらで特殊召喚したモンスターの表示消しを変更し効果も購入するって効果と、あと手札を1枚捨てると相手のカードも購入するよっていう効果があるんで、まあ、これで一応2妨害ですね。はい、一応リベロスパイカーとあのファンタジスタがあるんで、やばい、ライトニングストーン、まあでもケアはできる。 OK、 じゃあですねリベロスパイカーの効果でコリバルリバウンダー出したらいいんじゃないかな。まずは河合俊一の効果発動、河合俊一くん効果でここで手札のカードを戻してデッキに戻し、プレイングマネージャーの故障した方がいいんで、ドレッドノートなんか、マイケル・ジョーダンですね、これは。マイケル・ジョーダンをデッキに戻して、でデッキから桜木花道を出すんですよ。で、これ最強のリバウンドを。リバウンドすると、墓地からお友達呼べるんで、破壊されるじゃないですか。で、仲間出資破壊されますけども、桜木花道の効果で、特殊召喚に成功すると、桜木花道が墓地から蘇ってくると。最強ですね。お、なんだ？増獣か？増獣はいいぞ、別に。で、まだ、中村俊介の効果まだ僕使ってないんで、これで、手札のプレイングマネージャーを好きなタイミングで出せるんで、相手のカードを破壊するか無効にするという効果と、何でも効果無効が1回と、特殊召喚したモンスターが守備表示だって効果無効になるっていう効果が1回あるんで、まあ、3妨害ですね。最強です。文房具002、そいつ何もしないぞ、出てきても大丈夫か。それは003じゃなくて002だぞ。まあでも先行最強ムーブはこれですね。UA の。こんだけモンスター並べて、めっちゃ妨害してくるっていう。で、ライトニングストームなんとケアできるっていうね。最強ですね、これ。弱っ！相手の心折っちまったか。まあ、ちょっと第1グラウンドがないので、あれですけど、まあ、下級2枚いるからなんとかなるかな。で、まずは河合俊一召喚で第2グラウンド効果、どっちかっていうとこっちが第1グラウンドか、わかんないけど。で、プレイングマネージャー持ってきて、で、特殊召喚してプレイングマネージャー出しとこう。ライトニングストームだけケアしましょうね、一応ね。で、プレイングマネージャーはウルトラアスリートが召喚特殊召喚に成功すると手札から出せるよという効果、まあ、要はモンスターを盤面に増やせるっていうことですね。でしかもこいつ結構特殊召喚に成功するとなんかカード破壊したりとか効果無効にしたりできるんで、まあ、ここ1回やるのなんもないから相手ターンじゃないとね、なんもないから破棄するけど、これがモンスター増やしてこれ横にこうやってできるんで、これが強いですね。まあ妨害力はちょっとうららがあるぐらいなのでちょっと弱いですけども、まあ、一応プレイングマネージャーで1枚破壊か効果無効、または、リベロスパイカーで、なんか、なんだっけ、大谷翔平出してくるぐらいかな、今のところは。
まあ、そんなに強くないですけど、まあなんとかしていきたい。結局ですね、やっぱりそのフェード魔法2枚揃った時の爆発力がすごいんですよね。サイバーダークか、サイバーダークは多分あれ止めりゃいいんだわ。ホライゾン、ホライゾン止めた時が多分一番強いと思うから、まあここのカノンは別によくて、でまあサイバーダーククローとか持ってきてクロー効果とかも別によくて、ホライゾン止めればいいと思うんでね。サイバードラゴン来ちゃったサイバードラゴン来ちゃった。まあちょっとやばいですね。エマージェンシーサイバーでサイバードラゴンコアも持ってこら、いやでもサイバードラゴンコアきついな。まあここ止めざるを得ないか。サイバードラゴンコアは一番きついですね。はい、コア召喚とか、まあこれでもしネクステアからの機械不施術でやられたらもうおしまいです世界が。あでもおしまいでもないか、一応まだプレイングマネージャーいるんでまだおしまいではないですね。これあれかな、うわーヘルツ来たー、これあれか、もうちょっと怖いわ。一回パーフェクトエース出しとくか、これ守護神出しとこ、ちょ守護神出しとくわ。なんか何でも今回向こうに来た方が強い。怖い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 よ。いや本当にね、サイバーってマジで複製術だけは本当に通しちゃダメなんで、複製術だけは絶対と何通せるように、ストップできるようにしとかないと、無効化できるようにしとかないとやばいですね。複製されたらもうたまっとんじゃんか、1枚か2枚に。これですよ、これのために俺はパーフェクトエース出したんだ。よし危ない、ウルトラアスリートパーフェクトエースの効果発動、ティケットは1枚墓地のクリー、相手が発動したマジックトラップモンスターの効果を無効に射解することができる。よし危ない2枚目撃たれたらオツヤ、2枚目撃たれたらさすがにオツヤ。一応ここでアナコンダ出されても大丈夫ですね。2500あるんで守備が。サイバードラゴン Z が OK、 Z が、いやこっからさすがにオーバーロードされたら終わるよ俺。こっからオーバーロードすべきは終わった世界が。いや終わるカード多すぎるだろ。サイバーって結構ね、手数多いからね。 2回くらい止めても全然動いて、あぶねえ、オッケー耐えてる。オーバーロードすべきはないですね。割と今アナコンダは結構あるからね、まだ生きてるからね。そんなにオーバーロードをガン積みしてる人はそこまでいないかなと思ってるんだけども、まあでもガン積みしても僕は強いと思ってますけどね。オーバーロードは普通に強いです。はい、すべきが強いんでオーバーロードは、こういう時のためにね。でドローフェイズ、プリングマネージャー来た。これはさすがにいったか。河合俊一出す。でも今破壊耐性もなんもないんで、サイバーあの人、まあ、てことは多分なんかモンスターだらけなんかな、わからんけども。でプリングマネージャー召喚して第一グラウンドの効果でサーチを入れながら、マネージャー効果で相手のカードを破壊できます。はい、最強です。これはマイティースラッカー持ってきてファンタジスタ出すか。で打点が上がっていく。そしてウルトラアスリートプリングマネージャーの効果発動、相手のフィールドのカードを1枚破壊していく。そして誰もいなくなった。バコーン、いくぜウルトラアスリートたち。中村俊輔攻撃表示バトルフェイズ、まずは河合俊一でダイレクトアタック、そしてマネージャーダイレクトで中村俊輔ダイレクト、中村俊輔のファンタジスタ的効果発動、お友達を手札に戻し、お友達を出すよ超変身、うわー、これがウルトラアスリート流最強ワンキルだ。対戦ありがとうございました。まあ悪くはないけど、ちょっと何も誘発がないのが厳しいな。てかこのゲームこういうハンドだった場合ほぼ終わりませんこのゲームさ、手札誘発逃げれなかったら負けるもんね、絶対先行取られたらゲーム性大丈夫か。さあフォースストリックス、はい、やばい。あーこれアルティメットソリティアが始まりますね。これまたあのスーパー動画カットのお時間が始まりそうです。長えなお前の展開、なかなかボルトヘッジオックプラスナチュルローズウィップ食べるけど、ナチュルビースト、魔法カード、
向こうはえぐいって、無理だもん このデッキ魔法カード使えんかったら。まあまあでも一応あれか、ウルトラスリーとマイケル・ジョーダンでぶん殴ってナチュービ破壊してから展開してもいいのか。いやでも持ってくる方法がねえな、マイケル・ジョーダンを。これめちゃくちゃボルタロー活躍してんじゃん。これなんだ、植物人形みたいなの言って、これ見たことないんだけど、これナチュレ・パルキオン、これマジックトラップカード無効なんだけど実質強っ、最強盤面きた。これシンプルに普通にナチュレ・パルキオンとナチュレ・ビーストシンクロ召喚してるのだいぶやばいですね。あ、なんだこれ、あーパーツ見えた、やばい、これでモンスター効果無効ってことか。なるほど、モンスター魔法トラップカード全無効デッキってこと最強かおっと、さあゼプロスの効果、表側のカードを戻して特殊召喚していく。456788シンクロもできる、強い。なんだこの最強の展開、ボルタロー出てきすぎ、ボルタローくん出てきすぎなんだけど、サベージ、最強じゃんこのデッキ。なんでもこう一回、魔法カード、永遠に無効にしていく、さらにモンスターとか無効になってるってことか。すげえな、いや素晴らしいわ、いや素晴らしいけど何もできん。とりあえずファンタジスタ召喚でウルトラセット、プリングマネージャーの効果は、そうプリングマネージャーの効果によりこのカードを手札から特殊召喚したいあなるほど、なるほど、まずプリングマネージャーの効果、ちなみにプリングマネージャーは一旦に一度使用できないんで、あれですね、出せません、もう何があっても、はい、これストロングブロッカーじゃなんかなる、これストロングブロッカー出して、これ1000いくつですか、1600しかないですか、打点引く、オロフクは、オロフク発動通れ、ああいや無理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 、全然無理、全然無理ですけど、もう全然無理ですけど、ハイパースタジアム発動、ナチュルビースト強っナチュルビースト強っ、記者会見開きたい、記者会見を開きたい、もうふざけんなお前、お前これは謝罪会見開け、どうもなんかクソゲーしてすいませんでしたっていう記者会見開け、お前は、お前それ相手に何もさせなくて楽しいか